はじめとする皆さんに心から感謝を申し上げます。そして何よりもこのいすみ市、この会場にご来場いただきましてありがとうございます。どうか一日楽しんでいただいて、いっぱい買い物をしていただいて、明日からの活力に変えていただければと思っております。先日1週間前、衆議院総選挙も終わりました。長い期間皆様方には大変お騒がせをいたしましたが、心から御礼とそして敬意を表したいと思っております。私どもにとって大変厳しい結果でありました。一度真摯に受け止めて、これからの町づくり、県づくりに生かしていければと思っております。今日はふるさと祭りですから、ふるさとを良くするために町づくり、人づくりは与野党関係ありません。ここにいる関係者全員で力を合わせて、これからのいすみ市、いすみ地域を持続可能なふるさとに変えていくことをお誓いし、挨拶とさせていただきます。今日は楽しんでください。ありがとうございます。